家の窓ガラス、割られてしまったことはありますか？泥棒は窓から侵入することが多く、防犯対策が必要です。割られたガラスを新しいものに交換します。綺麗なガラスに交換できましたが、また泥棒に入られる可能性も。そんな心配を減らすのがこの耐熱強化ガラスです。通常のガラスは割れると鋭くなり危険ですが、耐熱強化ガラスなら万が一破損しても破片が粒状になるため安全です。さらに防犯に特化した防犯ガラス、2枚のガラスの間に特殊フィルムを挟み貫通しにくくした合わせガラスです。5分間で侵入できなければ約 70% の泥棒が諦めるというデータがあります。窓ガラスからの侵入を防ぐには破るのに時間がかかるガラスを選択し、かつサブロックを1箇所以上設置するなどの対策が重要です。ローEガラスとアルゴンガスを組み合わせたペアガラス仕様にすることで断熱性能も向上させることもできます。さらにサブロック付きでさらに防犯性能アップ。